はようございます。4月17日水曜日朝の8時です。はい、ここは戸塚区原宿、これから藤沢行って、当日横浜続き区、荷物は工業製品24台、まあ大きい荷物だから24台でいっぱいですね、という感じで、まあ重さはそんなにないんだけど、ただかさばる。で、それが終わったら横浜続き区で、兵庫県豊岡市雪を積みます。兵庫県豊岡市、はい、という流れです。どうもよろしくお願いします。はい、8時30分積み地到着です。8時半から詰めんのかな。今荷物見たら小さかった。いつものよりも小さい。でスペース的には半分ですね。よかった。まあ、おろしは、まあ、多分楽だと思います。これ一箇所で全部おろすんだな。はい、お疲れ様です。9時40分、藤沢積み館です。パレットで向こうずねすりむいちゃった。痛かった。パレットを重ねて倒してたら向こうずねにガツンとぶつけちゃった。結構向こうずねよくぶつけます。傷だらけになってます。まあ荷物はケースに入ってるものと入ってないものとあって、まあ2台の半分ぐらいですね。少なくてよかった。で、私が横浜続き区です。まあ11時ぐらいには着けると思います。できれば午前中に終わらせて、午前中に続き区の豊岡駅を積みたいと思ってます。スムーズに行けば積めると思います。はい、じゃあ横浜新道で行きます。結構すりむいたりとか多いんで、一応ね救急セット持ってます。でさっきすりむいたとこに、マーキロンで消毒して、でその後オロナイン塗って、でその上に絆創膏を貼ってます。
お疲れ様です。汗たらたら。11時20分、横浜都筑区完了しました。路駐して道路から搬入、まあ1個ずつ持って入ってるから全部で15、6回。いやー、暑くなってきた。朝は雨降ってたけど、晴れてきましたね。じゃあ、また都筑区内のところで、兵庫県豊岡市行きを積みます。多分すぐ積めると思います。荷物はカゴ台車に入った精密機器、台車ごと5台か6台みたいです。はい、じゃあ行きます。はい、お疲れ様です。12時10分積み終わって出てきました。カゴ台車が5台とバラのケースが1つパレットに乗った状態。これがなんか50キロぐらいあるから重たいね。そんな感じで台車が 5台とパレットが1つ、そんな感じです。明日の豊岡、何時か、 AM 着、 AM 着です。豊岡っていうと兵庫県の北の方ですね。なかなか行かない方ですね。もう帰りも決まってて、帰りは姫路から神奈川までとなってました。いやー、あったかくなって汗かいたから、やっぱりシャワーしないとダメだな。足怪我したからシャワーいいかなと思ったけど、やっぱダメですね。ちょっと動いただけで汗かいちゃうね。足の傷がね、向こうずね、7センチぐらいゴリゴリっとやっちゃいました。これ全部絆創膏貼ってるから濡らしたくないな。やり直すか、やり直すのもめんどくさいな。あ、やり直すとなると絆創膏足りなくなるな。どうしようかな。町田インターから、横浜町田インターから乗っていきます。ザワーパーキングエリア。いやー、眠かった。お昼の前に荷物をチェックします。これは無理のアラとかぼちゃの煮付け。ちょっと色が悪いですけど、このね、ちょっと濃い口醤油で全部煮ちゃったからね。
こんな色になってます。若干しょっぱめになってしまいました。もっと甘くすればよかった。午後4時45分、岡崎サービスエリアです。シャワーして、給油して、ね、行きます。もう行ったら、並んでたから、やめました。で、ちょっと目覚ましを買ってきました。さて、どこまで行くかな。ちょっとルートがどっちから行ったらいいかなっていう感じですね。大山崎ジャンクションから行くか、京都縦貫道、か、神戸ジャンクションから舞鶴若狭で行くか。どっちがいいですかね。5時半です。出発します。給油しようと思ったけど、あ、やばい、詰まってる。舞鶴若狭の佐伯、佐伯っていうのかな、そこのサービスエリアで給油できると思うんで、そこまで我慢していきます。はい、お疲れ様です。午後8時40分、ここは舞鶴若狭道下り錦サービスエリアです。錦って読むらしいですね。錦、急速です。はい、ここまで、まあ朝から10時間運転してます。目的地まであと80キロぐらいあるね。まあこの先行っちゃうと多分深夜割効かなくなるんじゃないかなと思ったので、ここで休息にしてます。まああとは北近畿豊岡道とか、なんかそういう自動車専用道路もあるみたいなんで、1時間、まあかかっても1時間ちょっとで行くんじゃないかなと思いますけど、はい。ということで、ここで、ちょっと食べるものを探していきたいと思います。やってんのかな。はい、今日の運行こんな感じです。
本日も最後までご視聴いただきありがとうございます。どうぞまたよろしくお願いいたします。チャンネル登録、グッドボタンお願いいたします。それでは次の動画でお会いしましょう。